まさか。いびきがピタッと止まる。筋トレで安眠を手に入れる秘訣。家族にいびきがうるさいと言われる。睡眠時無呼吸症候群が心配。そんな悩み、実は高齢者でも筋トレや特定の運動をすることで、いびきが改善され、質の高い安眠を手に入れられることが分かっています。いびきの原因の一つは、喉の周りの筋肉の緩みです。筋トレで首や喉、口周りの筋肉を強化することで、気道が広がり、いびきをかきにくくなります。また、肥満解消もいびき改善につながります。例えば、舌を動かすトレーニングや、顎の筋肉を意識したエクササイズ、首周りのストレッチなどが有効です。日中の軽い有酸素運動で体重を管理することも重要です。いびきの改善は、筋トレで手に入れられます。パートナーにも喜ばれる、静かで快適な夜を過ごしませんか？あなたが安眠のために実践していることは何ですか？ぜひコメント欄で教えてください。